高田里子は、大阪府豊中市出身のバイオリニスト。3歳からバイオリンを始める。久保田緑、原田光一郎、東木美幸、総林忠小栗町へ、フェリックス・アーヨに支持。桜塚高等学校、東京芸術大学卒業。1999年3月、川の流れのように、ミソラヒバリ、オンバイオリンと、バザンのロマンス。 バイオリン名曲集の2枚を同時リリースして日本コロンビアより CD デビュー。特にミソラばりリオンバイオリンは大きな話題を呼び大ヒット同年日本レコード大賞企画賞を受賞したクラシックの作品だけでなく21世紀に残したい歌や聞かせてよ愛の言葉をシャンソンオンバイオリンなど意欲的なプログラムに取り組んでいる。2001年2月 大阪市作やこの話を受賞。2002年3月、愛のバイオリンを発売。2003年1月、日本の序情を発売。2003年12月、高田里子プレーズ・五木博ヒを、ファイブス・エンターテイメントより発売。これまでに、アルバム12タイトルを発表。2005年6月、クラウンレコードに移籍、スイート・メモリーズ・里子バイオリンを発売。現在、 高田ダサ子名義で活動しており、神戸市室内管弦楽団バイオリン奏者としても活躍中。声楽家の高田博子は実妹である。オリジナルアルバム再編集、アルバムオムニバス、共作、参加アルバム、ありがとうございます。